夢を見ていた。桶狭間での武勇は信長の名を世に知らしめた。波動をなすなどとくだらぬことは言わぬ。だがこの戦国乱世は武の力により開かれた。力が開きし戦国乱世はより強大な力によりねじ伏せられるべきよ。ゆえに信長は天下に武を敷くと宣ずる。それが世の望み、そしてこの信長の望みだ。秀吉、は家康、は光秀、は勝家、は忠勝、は、ここにわしは信長たるゆえんをなさんがため、武田を打ち滅ぼし、この長篠に再び武を敷く。全軍開幕だ。板振り、名振り、そして武田のすべてを目から絶やせ。濃姫は織田信長の妻である。影のように常に信長の傍らにあった。信長は桶狭間における今川撃破を皮切りに、圧倒的な武威で戦国を凌駕しつつあった。対して信長の求心を疎む旧勢力は同盟し、信長を包囲殲滅戦とした。反信長同盟の巨頭武田勝頼は戦国最強と謳われた武田騎馬軍団を率い、長篠の地で信長を馬蹄に蹂躙戦とする。まさに比企だが、濃姫は信長の隣にあった。私のすべてはあの人のものであれば、父であろうと。第一話、長篠の戦い。どこまでも男。長篠にて古き世は終わりを告げる。その様をしかと目に焼き付けておけ。撃て！おのれ！進め！銃撃の隙をつけ！来た、滅亡。
にひれ伏したわ。それでこそ魔王が妻ぞ。無駄よ。もうよくない。攻撃やめ。全軍武田本陣を攻めよ。おんまれやまおえん撃退しんぞ。逃げる。無益、無駄、そして無名。進め、武田を無に帰すのだ。名のある武士とお見受けいたす。激しく行くわよ。押して参る。
報いてみせる。押して参る。勝敗は決した。今は武田を根から絶やせ。いざ戦わん。私には生きて貫くべきものがある。多くの武士が言った。もはや戦に我が血は騒ぐまい。だから血塗られてついた。